さんこんにちは、とこママ情報局です。神奈川県大磯に鎮座しています高久神社の前に来ています。前回の動画でこの高久神社からスタートして湘南平までね歩くハイキングコース、ぜひ歩いてみたいというお話をしましたけれども、ちょっとね間が空いてしまったんですけれども、今日とうとう来ることができました。今からですねこの高久神社を出発して、もう後ろに見えております駒山を登りまして、そしてね、本当に低山なんですけれども、ちょっとしたね重層感覚を楽しみながら湘南平の方へと歩いて楽しみたいと思います。道中はねいろいろな、高久神社の、歴史を感じさせるようなものもあるんじゃないかなと、そんなことも期待しながらねこれからスタートをしていきたいと思います。まずはね境内の方を進みまして、御社殿の裏手がそのハイキングコースのスタートになっていますので、そちらの方まで進んでいきます。失礼いたします。関東ふれあいの道ってありますよね。駒山を目指します。前回の動画ではこの高久神社について詳しくご紹介しましたが、創建は6世紀以前とされ、神宮皇后が三冠を打った後に竹之内宿根の創生により高句麗の神霊高麗大神和光、神結びの神高麗権現を山頂に移し、天下の長き安寧を祈願されたのが創始と伝えられています。7世紀頃、高句麗が新羅唐の連合軍に滅ぼされた時に、その王族寂光を中心に高麗人が相模の国大磯に渡来し、高麗人の集落ができました。今もこの辺りには高麗と書いて駒と読む、そういった地名が残っています。現在のご祭神は神結びの神神宮皇后王神天皇ニニギの命、源頼朝公や土地の住民の深い信仰を受け、古くから歴史の舞台となっています。日本各地に伝わる渡来人の歴史の中でも、年代や人物のことがご由緒の中でも明らかになっており、昨年から相模の国に伝わる渡来人の歴史にハマっている私にとって、とても興味深く重要な場所となっています。今回はそんな渡来人の歴史が伝わり、高久神社の始まりの地ともいえる駒山の山頂に登り、そこから圧巻の絶景を求めて人気のハイキングコースを歩きます。はい、これがですねコースマップになっています。現在高久神社の、裏にありますね、この現在地。ここからですね女坂、男坂と女坂があるんですけれども、今日はね女坂の方を登って、この山頂付近にありますもともと上宮があったっていうねところまで行きたいと思います。でここからまたさらに縦走を続けまして湘南平へと向かっていくコースです。はい、ではここからいよいよ出発していきます。このようにね男坂と女坂があるんですけれども、女坂の方を進んでいきます。こっちですね。行ってまいります。今日ね早朝はねまだ雲が出ていて、今日お天気どうかなって心配していたんですけれども、今はねもう真っ青な空でね、結構日が当たってポカポカして歩いてるとすぐにね暖かくなってきました。なんかカサカサと音がすると思ったら鳩がいますね。カサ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 。
緩やかなね石段を登っていきます。歩きやすいように整備されていますね。本当にねお手軽に登れる、フラットも登れるようなね低山というふうに聞いていますけれども、やっぱりね道はしっかりとした山道ですので、歩きやすい靴とかねそれなりにやっぱり気候の変化に対応できるような服装が良さそうですね。ここはもうね大磯で屈指の人気のハイキングコースになっていますので、結構ねハイカーの人たちの姿多くお見かけします。低山なんで真夏は厳しいですけれどもね、秋頃とかねすごくにぎわうんじゃないでしょうか。今本当に真冬なのでねそうでもないかもしれないんですけど、それでもねちらほらとねハイキング楽しまれている方のお姿見えますね。前回のね動画でもお伝えしましたけれども、この辺り一帯は地名にもね高麗と書いてコマというね、そういった朝鮮半島高句麗からの渡来人の人たちの歴史がねある、そういう地域なんですよね。で高久神社も、そういった渡来の人々がすごく信仰していたと言われている神社でして、高久というね神社のお名前もお読みするとね高麗って読めますよね。そういったねいろんな時代にたくさんの渡来人の人々がね日本各地にはね、いらっしゃってるわけなんですけれども、そんな歴史の中のほんの、一部ですね、各地に伝わる、渡来人の人たちの歴史の、そのうちの一つというところだと思います。そんな中でもねこの大磯に伝わっているのは、高句麗の王族の寂光というね、そういった人物がいまして、そのね寂光軍長として、朝廷からもね、この渡来のね人たちの地域を治めて引っ張っていくようにっていう命が下されたぐらいで、その寂光を中心として、そのうち大磯から、埼玉の日高市っていうところにね、渡来の人々がみんな移されまして、そのね埼玉の日高市にも、高麗神社っていうね神社が大きい神社があります。まさにこの大磯に、やってきた渡来人の人たちも、その日高市に集められた渡来人の、コミュニティにね、含まれて、そこからまたね渡来人の歴史が始まっていったという、そんなねことが伝わっているみたいです。ちょっとね眺望のいいところに出てきました。いやー素晴らしい、気持ちいいなあそこね伊豆大島でしょうか。島も見えてます。わー綺麗、海がキラキラ光ってる。さっきお参りした高久神社の、御社殿、こちら結局下宮と書いて、下の方に作られたお宮でして、もともとはやっぱりこの山の山頂にね神様お祭りしていたんですよね。そこに今向かっているわけなんですけれども、山に神様が宿る、山に神様を祀るっていうね、そういう信仰っていうのはやっぱりもともと日本にもあったでしょうし、渡来してきた、そういった人々にもあったってことですよね。はい。
こにね案内看板出てきました。駒山までは 0.5 キロ、湘南平までは 1.7 キロです。はい、じゃあ進んでいきます。まだまだ謎に包まれている渡来人の歴史なんですけれども、そのあたりをね結構ちゃんと研究されている方も多くて、日本各地にどの時代に、どのような人々がね大陸や朝鮮半島から渡ってきたか、そんな人々がその日本の歴史にどのような影響を与えたかっていうところはね、本当に興味深いですね。言ってみれば今の日本の信仰ですよね。神社とか、仏教もそうですけれども、もともと縄文時代から伝わっている、日本の自然信仰に、渡来の人たちがその神様というね、そういう概念をまた新たに持ち込んで、山に祀ったりとか海に祀ったりとか、そういったその人々に重要な場所にね神様を祀り、そして拝むっていうね、そういう信仰、そして神社というものができたっていうのは、これはやっぱり渡来の人たちの文化的影響とか信仰面での影響というのがすごく大きく影響して今に至ってるって考えられるわけなんですよね。私たちが日頃参拝している神社っていうのはとってもねその渡来の人たちの信仰と深く関わっているっていうことをねちょっとね意識しながら日々過ごしてみるのもいいかもしれないですね。なかなかねやっぱり不思議なことがいろいろあります。さあ最後の階段を登ってきました。平らなところがここ山頂でしょうか。こんな平らなんですね。書いてありました。駒山標高 167.3 メートル、ここが、一応駒山の山頂となっていますね。そしてねご覧ください。ちゃんとね駒山みこし保存会って倉庫がありますね。ここまでねおみこしが担がれてくるんですが、このように、小さな祠がありますが、その周りにねこう柱の跡みたいな、石がありますね。明らかに御社殿かお堂か何かの跡っていうところですね。すごい。昭和時代までは建物があったようですが、今は残っていません。高麗権現はこの山頂に祀られていました。やがて高麗権現以外の神々が山頂に誕生され、神仏集合の聖地となり、各時代にわたり時の幕府や民衆から深く信仰・崇敬されたところなのです。こちらが高久神社の上宮になります。地域によってね上の宮と書いて上宮というところもあれば、上の宮とかねいろいろな読み方があるので、この高久神社がねどういうふうに正式に読むのかがちょっとわからないんですが、上宮ということでねこちらも参拝することができました。小さなね祠がね立っていますけれども、この高久神社の大元のもうとても重要な場所、心臓部と言ってもいいぐらいのねそんな神聖な場所になります。神代の頃より祀られてきたこの場所で、幾千年も前の人たちと同じ土の上に立ち、同じ景色を眺め手を合わせていたであろうと想像すると、時を超えてその頃の人々とつながれるような気もしてきます。はい、こちらが高久神社の上宮になります。高麗権現はこの山頂に祀られていました。やがて高麗権現以外の神々が山頂に誕生され、神仏集合の聖地となり、各時代にわたり時の幕府や民衆から深く信仰・崇敬されたところなのです。
ではですね、この駒山から、もう少しね西の方へと進んでいきます。プチ重曹ですね。ちょっとね初めてのルートなので、どんな感じの道になっているかはわからないんですが、いいでしょうか、こちらで進んでみます。皆さんね結構この道をね、一旦こう下っていく感じで進まれているのでね、それに従っていってみようと思います。ここなんかすごく素敵ですね。尾根になっていて、すごいすごい一本道。太陽の光もなんかねいい感じに差し込んできます。気持ちいいな。またねなんかいい感じの橋がありますね。やっぱりなんかねちょっとアスレチック気分も味わえる感じで楽しいですね。すごい谷になってます。なんか日当たりの良いいいところに椅子がありますね。ちょっと一休みします。なんかありますよ、看板。大磯駒山の自然林。大磯丘陵の東端に位置する駒山は標高わずか150メートルに過ぎないが、相模川の広い、中積平野に接し、特徴的な景観で古くから親しまれている、などなど書かれています。先ほどのね上宮のあったところから2カ所の橋を渡って、今ここ八氷山、ここが山頂のようですね。八氷山、曽我物語のなんかそんな伝説があるみたいですね。虎御前と八氷山。虎御前とは仇討ちで有名な曽我物語の兄曽我十郎助成が愛したこの大磯に実在した遊女。十郎の死後、高麗寺で兄弟を弔い続けたとされています。思いがけずそんな歴史にも触れることができました。それでは先へと進みます。はい、湘南平 0.3 キロ大磯駅の看板表示が出てきましたね。さあちょっとねコースこっちが下りなんですが、ここが浅間山の山頂になるので、登頂しておきます。すごいいい感じの広場になってますね。気持ちいいな、ここも。よいしょ。はい、浅間山標高 181.3 メートル、駒山から20メートルぐらい上がってるんですね。で、浅間社とあります。実はですね、この山頂に浅間社があるんですね。いやー、富士山の方向にやっぱり向かってるんでしょうかね。ここが浅間神社ってあります。ちゃんと鳥居も立ってて、立派ですね。浅間といえば富士山信仰。この花咲夜姫の命が祀られています。浅間神社にお参りしました。富士山の方向に向いてるのかなと思ったら、富士山の方向はねこっちでしたね。こっちの方向には富士山が見えてます。ちょっとね木があって見えませんが、
もう少ししたらね見える場所に行けるんじゃないでしょうか。そしてなんとですね、ここ一等三角点があります。すごい。これですよ、これ。一等三角点、ここにありました。はい、お決まりタッチです。一等三角点とは国土地理院が設置管理する測量の基準となる点で、この浅間山の一等三角点は明治15年測量開始初期に設置された貴重な三角点なんだそうです。山好きの私としてはここでも思いがけず一等三角点にタッチできて嬉しかったです。はい、では浅間山から、湘南平まで、進んでいきます。もう実はね、湘南平のテレビ塔が見えてるんですよね。わかるかな。赤と白の鉄塔が見えていますね。もうすぐそこですね。でね、富士山も見えてるんですが、ちょっとねここからだと分かりにくいので、見える場所まで頑張っていきます。湘南平のすぐ手前にも曽我兄弟ゆかりの場所がありました。硯水の池。弟五郎が水を飲もうと地面を強く踏みつけた時に水が湧き上がり、その水で兄十郎が虎御前に恋文を書いたと伝えられているので硯水の池。仇討ちにまつわる血生臭い池かと思いきや、兄弟の絆を感じさせる場所でした。この湧き水で習字をすると上達が早いとも言われているパワースポットです。そんな硯石の池から上がっていくと、もうゴールは目の前。大きな鉄塔の真下まで来ました。湘南平到着しました。うわ、大きなテレビ塔、これがシンボルになっていますけれども、こちら側は相模湾。うわー、綺麗。そして今日は皆さんとっておきの景色をお見せできそうです。見てください、富士山。やった。はい、このねゲストハウスっていうんですかね、この展望台からはさらに良い眺めが見られそうなので登ります。湘南平。いや見てください。裾野まで広がる雄大な富士山が見られるとっておきの場所。なんと富士山に大きな雪型が現れていますが、ハートに見えませんか？この湘南平は恋人たちの聖地とも言われていますが、この巨大なハートを見たら納得です。この展望台からは360度の大パノラマ。相模湾、伊豆半島、富士山、その右側には箱根の山々から連なる丹沢山系。あまりにも素晴らしい絶景が広がっています。ここまでは実は車でも来ることができます。ドライブも楽しみながら来れる場所ではありますが、大磯にも伝わる歴史や一等三角点など、歩いてこないと出会えないさまざまな場所もたどることができて、最後にこの絶景は感動でした。は
はい、駒山ハイキングコースいかがでしたでしょうか。高久神社を出発して湘南平まで尾根沿いをずっと歩いてね、ささっと歩けば1時間ほどなんですけれども、私の場合あちこち撮影したり休憩したり眺めを楽しんだりして1時間半ぐらいかかりました。いやもうね本当にお手軽お気軽に楽しめるコースで、お子さんからね、ちょっと年配の方まで幅広い年代層でね楽しめる、そんな道でしたね。で今日はねお天気もよくってとっても気持ちよかったです。高久神社の、参拝をきっかけにこの地に、移り住んできた、朝鮮半島からねやってきた渡来人の歴史にも触れることができました。そういったことも考えながら歩くとねまた違った思いでね楽しめるんじゃないかなっていう部分もありますね。そしてねこの素晴らしい景色、本当にねお天気が良くて今日は最高でした。渡来人の歴史ねまだまだ興味深いこともいろいろありますので、これから神社参拝、の私の世界もねますます広がっていくような気がしています。いやとっても楽しかったです。先ほどのレストハウスにある湘南平展望レストランが令和5年4月に海の上テラスとしてリニューアルオープン。標高181メートルの場所から湘南随一の眺望とくつろぎのカフェタイムを楽しむことができます。お料理、スイーツなどメニューは豊富ですが、今回はレストラン一押しのこちら、平日20食限定、体に優しい薬膳彩りプレート。メインはお肉かお魚かを選ぶことができます。私はお肉のポークステーキにしました。彩り鮮やかでお野菜たっぷり、コーヒーもついています。メインのポークステーキはお箸で切れる柔らかさ、がっつり歩いてきた後だったのでお肉が嬉しい。どれも手作りならではのこだわりの味付けと見た目にも楽しいおしゃれな盛り付けで女性が好きそうなワンプレート。目の前には雄大に広がる相模湾の景色、右側の窓からは富士山も眺めながら最高のシチュエーションでお腹もいっぱいになりました。ごちそうさまでした。お伝えした内容は時期によって異なる場合がございます。最新の情報はホームページなどでご確認くださいね。ご視聴ありがとうございました。次回の動画でまたお会いしましょう。